ンフラワーの豆知識。パックンフラワーは無能が多い。パックンフラワーはテレサを使っても消えない。その理由は極度の目立ち上がりだから。パックンフラワーはスマブラに内定したが、マリカではボスパックンにキャラ枠を奪われたため、腹いせに他のやつらを食べまくっている。ボム兵の豆知識。ボム兵は爆弾に意識を植え付けられた存在。ボム兵はゼンマイが回り出すと強制的に爆発させられる特攻兵になる。ボム兵は向いている方向のキャラにだけ反応して爆発する。ボム兵は転ぶと爆発して生涯を終える。キンキノの豆知識。キンキノは連打しても速さは変わらない。キンキノの正式名称はパワフル脱出キノコ。名前が長すぎるので有罪。キンキノは消費しきらないとアイテム交換できないので有罪。キンキノはピーチ姫から奪った王冠を身につけている。緑コーラの豆知識。緑コーラは赤コーラと向きが違う。緑コーラは狭いところに投げるとやばいことになる。前に投げた緑コーラは 40% の確率で自分の元に戻ってくる。マリカモサは緑コーラに敵を追尾させることができる。ゲッソーの豆知識。ゲッソーは前が見えづらくなるが滑りやすくもなる。イカスミが切れるタイミングは操作感が急に変わって地獄である。ゲッソートゲゾー運搬は誰もが認める最強戦術。ゲッソーは全員にデバフをかけられる最強アイテム。色しか認めない。テレサの豆知識。テレサは同時に一つまでしか出現しない。自分のテレサがゴミを拾ってくる確率は 70% である。自分がスター、ティノさん、キラーを持っているときはテレサに奪われる確率が 40% 上昇する。テレサは1位を特に集中して狙う。キラーの豆知識。キラーは8秒経つと切れるが、場所が悪いと延長してくれる。キラーはヤバすぎる場所で切れる時がある。あれマジで許さんからな。キラーは石油を食べてエネルギーにしているが、脱炭素社会により肩身が狭い思いをしている。クラクションの豆知識。クラクションは1位で出ても機能しないことが多い。クラクションは全ての攻撃アイテムに打ち勝てる。ボム兵はシャン。クラクションを遠目で見るとルチャブルになる。ルチャブルは必殺技の前にアピールをするが、長すぎてピンチに陥ることが多い。